大森駅というところに来ております。というのも滝のダイソーさんって知ってますか？あのいろんなあの工具とかですね、使えるものがあるということなので、百均でどんな便利グッズがあるかなっていうのを探しにやってまいりました。でネットで調べたら、どうやらなんか大型店舗っていうのが都内には少なくって、大森駅前店っていうところがあのアクセスしやすいかなと思ったので来てみました。一緒にいろんなものを探したいと思います。ということで登ってきました。じゃん、ダイソーです。ダイソーです。ここは大型店舗っていうけどワンフロアになってるんですかね。あ、確かに広いかもしれない。奥行きすごいもんね、これ。ほらほらほら。あ、これは期待できそうな気がします。見つけたのがグルーガンですね。ダイソーさんは100円単位でちょっとね、高価な商品もこうやって200円とかで置いてくれてるので、結構いろんな種類が増えるんですけど、グルーガンっていうのが結構ね、こう使い道がいろいろあって、仮接着だったりとか、あとでね剥がしたりとかっていうこともできるんですよね。でこれを使って、例えば LED をあの組んだ後に配線が折れないようにするのに、裏側これでね埋めたりとかっていうのに使っても、半透明なので光を遮ることがないんですよ、っていうような使い方をされてもいいかなと思うので、1本あるととっても便利ですね。私も持ってます。 UV レジンがカラフルに揃ってます。もちろん透明なものもあるので、こういうのでですね、目のところだけ、まあ、最近 FAG とかね、ガール系のプラモが流行ってるので、こうねツヤを出してあげるっていうのに使ったらいいかなと。木材とかに使うようなハケだったりとか、ニスとかもあるんですけど、ジオラマとか使う分にはこういったところですね、使えるんじゃないかと思います。カラーも多いですし、なんとラッカースプレーも置いてあるんですね。ただラッカースプレーはあのもしかしたらプラスチック用って書いてあるんですけど、あの強くて割れたりとかする可能性もあるので、まあ、こういうの使うときは一度試し拭きした方が絶対にいいと思います。でもこんだけ種類あるんだったら楽しそうですね。こちらにはスチレンボードですね。厚みとか色とかもいろいろあるので、ジオラマ素材としてはすごい使いやすいかなと思います。発泡系もいっぱい並んでますね。サイズとかが様々なマスキングテープを見つけました。でも買っててみようかな。はい、ふわっと軽い粘土、これがねカラーもいろいろあるんですけどめっちゃ使えるんですよ。で、あの私ワイルドリバー荒川さんっていう方に教えてもらって、このねふわっと軽い粘土ブラックを使って、これをこう水で溶いてドロドロっていうのをこう素材としてよく土を盛ったりとかねするときに使ってます。これマジ便利なんで、これがね見つけたときに買った方がいい。本当に本当にすごいいいです。塗料とかですね、スポイトなんかも置いてあります。スポイトとかはね細かくねあの薄めたりとかっていうときにすごく便利なので、ぜひぜひ使ってください。ステンシルのコーナーなんですけど、ステンシル用スポンジっていうのを見つけました。これあれですね、あのスポンジでウェザリングするときとかに使えそうな形状してますね。大きい方と細い方があります。でその隣にはステンシルブラシっていうのも置いてあって、これもあれですね、毛が結構硬くてこうねドライブラシだったりとかそういう汚し用にはすごい使えそうな素材ですね。デザインナイフまであるんですね。ちょっと刃渡りがでかいのとちょっと太いかなっていう感じはするんですけど、あと替え刃がないので100円にすると、そうですね、オルファの300円とかの方がちょっと安いイメージはあるんですけど、でもこういうのもあるんで使えそうな感じがしますね。私あの結構外でプラモをすることが多いので、こういう100均のですねちっちゃい瞬間接着剤が結構好きです。でなんか多用途だったり速乾だったりゼリーだったりっていうのを用意してくれてるので、その用途に合わせて結構使えるんですよ。でこれプラスあのアルテコとかねで持ち歩いてることが多いです。こんなサイズ感のあるスールとか入れそうなボックスを見つけました。これ結構でかいですよね。これが300円。すごい便利そう。この中に塗料とかね種類別に入れてもいいですよね。やばい、コレクションケースの量がすごい。細長いのからひな壇からフラットからこうねサイズもまちまちだし、えこんなにあるんですね。えすごいですね。でこれ人気のコンテナボックスですね。こうね物を仕分けするのに私も使ってます。
でこれをこうやって立てたりとかして台座にしたりとか、中にプラモを入れて、まあ、加工して色塗ったりするだけでもかなり雰囲気が変わってきっとインした感じというかになったりしますよね。これもサイズが S サイズと L サイズ2色2種類あります。え、最近もう一個大きいのできてない？すごっ、500円のもありました。いろんな LED ライトが置いてあるコーナーなんですけど、じゃん、ここすごくないですか、この形。もうなんかこうやって展示会に置いてほしそうなライトですよね。下から照らしたりとか、フィギュア系とかすごい映えそうなライトが売ってます。かわいい。やってきました。綿棒もですね、こういう太いやつからちょっと細めのやつからですね、いろいろあるんですけど、あの私のおすすめですね、こちらのメイク綿棒ってやつですね。これ結構硬さがあるんですよ、この子。結構包装になってるので、いろんなところに持ち歩いたりって使うのに結構便利だったりします。で、これもう一個硬い細いのもいるので、まあ、この辺はね、結構使いやすいかなと思います。寝る用品コーナーですね。寝る用品コーナーは結構こういう細い筆が売ってたりとか、あとは、こういうね、ネイル跡にドットをつけるようなこのね、先が点になってるやつがあるでしょ。で、これがね、あの目のハイライトとか入れるのにいいよっていうのを聞いたことがあって、実際やってみたら点を描くにすごい良かったので、こういうの使ってみるといいかなと思います。あとはこのプッシャーカッターみたいなヘラとしてね、こうね、使えそうな形のもあるんですよ。ショーコーナーに来るとこういうパフ系だったりとか、こうね、ハケだったりとかっていうのもいろいろあって、で、この辺とかこうね、ほこり払うのに使ってみたりとか、あとはもうね、パステル系のものを使うのにこういうのとかはすごい便利かなと思います。結構こういうね、あのパフのところが壊れてっちゃうので、使い捨てでいいんじゃないでしょうか。撮影ブースとかを作るのにとってもおすすめな商品見つけました。あの、これ大型店舗にしか多分ないんですけど、こういうね、フリーマルチパネルっていうのがあって、まあバラバラでこうやって購入するんですね。で、あとはこうね、くっつけるやつと一緒に買うとこうやってね、組み立てるんですよ。で、光だけ吸収して周りのいらないものが映らなくなるので、かなりこういうのでね、と撮影ブースとか作るといいかなと思うんです。で、あとは展示とかの時に段をこうやって高さ取りたいなっていう時とかに、組み立て式なのでその場でね、こうバラバラで持ってって作るっていうのができるんですよ。これ超便利品なので、これ絶対持っといた方がいいです。見つけたらぜひ即買いだと思います。あ、結構ニッパーとかも売ってるんですけど、切れ味的にはちょっとプラモデルには向かないかなっていうのが正直なところです。でもまあピンセットとかはね、こういうの使えるかなと思うので使ってみたらいいかなと思います。で、私この工具類の中で一番おすすめなのがこれなんですよ。ちょっと600円するんですけど、ミニルーター。これがですね、結構削る力があって、あのダメージ加工、ハンダとか使えない時でも穴開けれたりとかっていうのをすることができるんですね。で、電池式なので長持ちします。だから削ったりっていうよりはちょっとダメージ加工に私使ったりとかしてるので、また紹介します。で、あとはハンダですね。ハンダも結構普通に揃ってたりとか、でルーターがあったりとか、あ、ヤスリもあるんですね。へー、もう何でもありますね。結構スポンジも、あのスポンジでチッピングしたりとかっていう時に結構使えるので、サイズとかどうせ切っちゃったりとか硬い方剥がしたりとかしながら使うと思うので、こういう安いやつで使い捨てるのが楽かなと思います。でですね、メラミンスポンジって知ってますか？これ激落ちくんみたいですね、なんですけど、これはあの磨きにめっちゃ使えるので、これを使うだけで結構マットな質感を生み出すことができます。とか、ツヤ消しをツヤ消しスプレーじゃなくって、その表面磨くことでできるっていうので、ぜひぜひこれも試してみてほしいなと思います。これはお皿立てなんですけど、こうやってね、ランナーをこう立てたりするのに使えたりするので、結構便利な商品です。はーい、うろうろしながらたくさん買いました。で、これはまたですね、あの実際にレビューしながら紹介したり、他の商品と比べたりっていうのをしていこうと思うので、また待っててください。
という感じでですね、100均にもいろいろ使えるものはありそうなので、他のですねセリアだったりキャンドゥだったりっていうのもいろいろ回りながら使えるものを見つけたら紹介していきたいと思います。ということで以上マテンチュ TV でした。この続きはまた他の動画で見てください。バイバーイ。